はい、どうも、ペイキングです。今日はですね、ファイアーエムブレムガイデン、続きやっていきましょう。第4章、入って、今、セリカ軍、動かしてます。はい、今回もセリカでいきます。何もない。まあ、色が変わってるところに、とりあえず、行ってみると、迷いの森。で、ここね、結構ループしたりして、めんどくさいんですが、ここはね、もう何回も来てるので、覚えてます。もうここ激うますからね。もう一個下やね。もう一個下で右やったかな。オッケー、来た。で、これが全員敵、なんとマミーなんですよ。だここでもう鍛えたいと鍛える。どうすかな、パオラ一気に鍛えて、もうクラッシュチェンジしてしまいますかね。ここはクラッシュチェンジもできます。よし、そうしよう。ちょっとここはパオラのレベルを上げたいなと思います。天使の指輪を持たせて、まあ、使いたいキャラ。好きなキャラ。を鍛えるだけ。あ、いいね、いいね、いいね。めちゃくちゃいいとこ上がりましたね。まあ、今回はね、まあ、とりあえずパオラをちょっと上げるんですが、次回、まあ、ちょっとキャラ育成しておきます。まあ、この辺育成してもいいっすね。ジェニーあたりをちょっと鍛えて。まあ、セリカもちろんレベル上げてもいいんですが。はい。じゃあ、パオラでね、ちょっと倒します。力ガンガン上がってますね。力16、まあ、攻撃16、いい感じだね。まあここでいいかな。倒して12になったらクラッシュチェンジできます。よし、もうパオラオッケーですね。自分強くなりました。次、まあメイ。まあとりあえずちょっとメイ上げとこうか。今がレベル7っすね。あ、オーラ覚えるね。オッケー。オーラ覚えるかな？まだか。9でしたっけ？いや、もう近いはず。あ、OK。ほら、来た。で、素早さ上がりましたね。いい感じ。銀の剣。銀の剣を手に入れた。あと、ここ、銀の槍と、銀の弓やったかな。もあります。で、こっちやったかな、クラッシュチェンジは。これ迷うとね、まあ、迷うっていうか、ループするとめんどくさいですよね。守備が1。ヒットポイントが6上がった。だいぶ強くなりました。あとは、ちょっと入り口戻りたいね。入り口はこっちっすね。ここまっすぐ行く。あった、来た。で、さらにまっすぐ行きます。で、ここ右かな。こっちっすかね。違う、間違えた。間違えました。ちょっと一回戻ろう。ちょっと左出ます。こっち出口でしたよね。ちょっともう一回。あ、オッケー。出た出た。右上をね、ちょっと目指してたんですよ、ここ。ちょっともう一回入ります。はい、迷いの森。
左が出口で、ここじゃなかったっけ？あ、違うね。違うか。あ、もう一個手前でしたっけ？あった。ありました。ここは賢者の隠れ里。ローマの大賢者、ハルク様によって守られています。ハルク様に会いたいなら、村の教会に行きなさい。で、ここっすね。ここにハルクがいます。わしがハルクじゃ。お前たちが失われたミラを求めて旅をしているのか。確かに。ドアとの地下に収められている。だが無理じゃな。ジュダがお前たちを近づけはしまい。わしに何かできることがあれば力になってやろう。セリカよ、お前の望みは何かな。私はこれ以上何も望みません。だけどアルムは、なんとかアルムを助けてあげたい。新たな力を授けてやろう。これでアルム、クラスチェンジなってます。ジュダは恐ろしい男、もし戦うのなら方法は一つしかない。で、ここに旅の商人いて、アイテム渡すことできます。まあ、とりあえず、セリカ軍ちょっと鍛えてからすかね。守備力の水。ここ5回やったかな、飲めますね。守備上がります。どうすかな。まあ、まだ、ちょっと後でいいかな、ここ。また、来ようかなと思います。はい、とりあえず OK。で、出ましょう。で、他の宝とかは回収しておきます。で、次がここ、ジャミル。あ、ここ魔女かなりいるとこっすね、ここ。ここめんどくせえな。ちょっと鍛えてからの方が早いっすね。サクサクいけますね。じゃあちょっとクラッシュチェンジしたアルム使っていきますか。アルムが勇者になって素早さ一気に上がってます。14。これだいぶ使いやすいですね。じゃあちょっと次、アルム行きたいなと思います。国境。うん、結構がっちり固めてますね。いや、結構強いね、これ。攻撃12。まあ、アルムでいけるんですが、魔法がちょっとめんどくさいって感じですね。森に置けば問題ない。ただちょっとこっち危ねえな。まあ、前回仲間になったリューテとかね、使いたいんですが、ちょっとここは厳しいね。この辺が厳しい。せっかくね、アルムがクラッシュにしたので、あ、そう、弓使えるようになりました、弓。もう少し先に手に入る弓をね、いつも持たせてました。そっからが本番みたいな感じですね、アルム。ただ、ちょっとアルム使いたい。どっこ潰しますかね。こっち潰す？まあ、右でもいいんですが、どっちか潰そう。ここ行こう。勇者アルム。さあ、倒す。いいね。経験値うまいね。あとは、マチルダで、この魔法をね、倒すと。こいつらを。マチルダ、クレア。で、倒すって感じで、やっていきます。はい、これで終了。
さあ、右はね、ある程度もう片付けましたね。あとは、まあ、こいつを倒して、はい、終わり。強い。はいね、技素早さ HP、いいところ上がりました。さあ、で、こっちね、どんどん倒していきます。OK。強い。で、マッチルダで、まあ、左の舞台ちょっと倒したいですね。まあ、妖術師はクレアに任せて、ちょっとこっち当たりますか。倒していこうか。この辺来ると危ないですからね。ここきついよ。こいつら狙われると。はい、じゃあ、終了。さあ、アルムどうすかな。アルムこれくらいでいいかな。アニメーションオンにすればよかったですね。ちょっとアルムの戦い見たいね。まあ、とりあえず攻撃しておきます。この辺が攻撃14で18か。クレア狙われるとちょっとめんどくさいな。まあ、とりあえずこいつを叩く。クリフ飛ばす。いや、まあ、OK ですかね。次はこっち行こう。さあ、行こう。まあ、倒すかな。アルミで。まあ、とりあえずこっち進みつつ、よし、じゃあここやっていきましょう。まあ、これも潰したいよね。一旦こう行こう。まあ、こいつ倒して、お、力守備、いいね。いいとこ上がりました。まあ、こっから攻撃行こう。ナイス。さあ、クリアレベルアップ。運が上がった。こっち来んなよ、こっち。まあ、こっちもこの辺いるんで、まあ、大丈夫っちゃ大丈夫なんですけどね。クリフとかいれば。はい、終了。さあ、倒していこう。まずはこっち行こうかな。 OK。 クレアちょっと離れようかな。で、アニメーションオンでいこう。はい、アルム行きます。弓アルム。めちゃくちゃ強いな。はい、終了。
さあ、アルム行こう。ここね、ちょっと攻撃します。剣で行こう。勇者アルム。ナイス。強かったっすね、勇者アルム。ちょっとここはアニメーションオフでいこうかな。はい、じゃあちょっともうサクッと終わらせます。力、守備、HP はでかいっすね。めっちゃいいとこ上がりましたね。残り5か。どうすかな、これ。弓でいく？当たれば勝ち。OK。さあ、で、こっち終わらせていく。まあ、まずはこいつ。OK。2回当たりました。さあ、クレアでね、これちょっと叩いて、回復はさせねえぞと。さあ、ターン終了。はい、終わりました。リエルの森。で、リエル部屋。まあ、今回ここで終わりたいなと思います。で、アルムーンはね、まあ、何もしないんですが、セリカ。セリカの軍鍛えておきます。今のメンバーが、まあ、セリカ、ジェニー、そしてボーイ、まあ、メイ、まあ、これの初期メンバーね。でセーバー、バルボで、カムイ、レオ、パオラ、カチュア。まあカチュアはまあこれくらいで OK ですかね。アトラス、そしてジェシー、ソニア。あ、ソニア鍛えようかな。ソニアとエスト。ここはちょっと鍛えたいですね。ノーマはいいや。まあ、ソニアとエスト鍛えて、あとなんかプラスアルファで誰か鍛えておきます。はい、ということで、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。